あれさ、どっちが深いんだっけ？こっちが深いんだよね。左が深い。だよね。高橋戻ってきて。またやってるし。たけしどこ行っちゃったの？まっすぐ行っちゃった。今のでブーツ濡れた。あ、もう張り切ってるよ。張り切りすぎていっちゃった。見えなかったの？怖えよ、濁ってて。怖えよ。お、楽しくしないでしょ。悪い顔になってるよ。誰も行かない。疲れちゃうから。助走つけた方がいいよ。まあ大丈夫だよ。やってみ。何燃えつけてんだよ。まだまだ。綺麗になったよバイク。うん。ミッション入ってんのそれ？一足入ってんの？一足入ってんの？でも木あるから気をつけた方がいいよ。木があったよ。ありましたね。あ、そっか。でも、ちなみに、ここに、ちゃんとまっすぐ行ってれば、
違う、当初ああいう風にだったんですね。かわいそうだなぁ。イヤヒがダメだよ絶対。イヤヒがダメ。あ、そうなんだ。って思う。あとギアは回ってないから、クラッチが繋がってないんじゃない？バックバック。あとクラッチがちゃんと繋がってないと思うよ。そうですか。タイヤ滑って回ってないもんだって。はまった。タイヤがはまった。もう降りた方がいいんじゃねえか。無駄な体力使うぞ。ここ気をつけてね、とりあえず。一応言っとく。あ、それも折れてる。なんかそれ。それでいけるぞ。クラッチ滑ってっかもしんない。ワイヤーが多分引かれちゃってんじゃないの。変な方向向いちゃって。ワイヤーがもう引かれちゃってんじゃないのか。変な方向向いてるから、クラッチのワイヤーもそうだし、アクセルのワイヤーも引かれちゃってんじゃん。ちょっと上向けてみ。アクセルも全体的に、そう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 。もう壊れたか？クレームだね。リアの駆動かかってねえもん。そうですね。なんだ、あっち。なんかおかしいの？ショートしちゃってんじゃん。クラッチで切れてねえんだよ、引っ張ってみ？繋がってねえんだよ。引っ張りすぎ？そう、引っ張りすぎだな。もう緩まない？それ以上。緩まないっすね。これ一番緩んでますね。降りるしかない。すいません、落としきれて。痛くないなぁ。すいません。滑るんだよな。そうなんだよ。緩むけど回んない。硬くて。ペンチですか？うん。ありますよ。ポーズ？うん。いいよ、持ってるよ。あ、ヒル。何やって？フライヤー大丈夫？今。ねえか。よし、フライヤー。ねえか。あー、くそ。入ってねえや。すいません。全然間違えた。素敵だね。すいません。
あ、10ミリでもいいよ。10ミリと12ミリとか。川の中落っこちないところでやった方がいいと思うよ。いいよ、俺が抜くよ。だからもう一個ないと。モンキー。あ、もう違う。モンキーここにいる。閉めてねえか。大丈夫。あ、じゃあ。鍵。持ってた方がいいよ。もう目いっぱい緩めちゃっていいんじゃない？引っ張られちゃったってことですか？うん。違う、もう滑ってんだよ。もう滑ってる。新車なのにや。こんなに緩めないもんだって。いくら引っ張ってるって言ったら。もうガンガン行き過ぎたんじゃない？ご愁傷様です。クラッチ交換。いかがですかね。保証ないでしょ。ああ、そうなの？あっちは多分消耗部品だから無理じゃね？でもまだ1ヶ月、2ヶ月ぐらいですね。クラッチが。もともと遠すぎたとかクレーム言ってもいいんじゃない？だけんね。綺麗にしてね。そう、もちろん。ハンドルも曲げたのを直してからクレーム入れないと、あなた曲がってるじゃないですか、あなたのおしまいにし。何ペンチある？遠いところでずっとやりすぎちゃったんじゃない？常に要は半クラ状態で走ってたみたいな。